こんにちは、豊さん、はい、阪神を、ね、最後ちょっと優勝というふうに予想していましたけれども優勝できず、連覇を逃してしまいました今シーズンは。去年は本当に圧倒的なゲーム差で9月には連勝もして優勝だったんですけれども、まあ、今年はちょっと年間通して苦しかったのかな、シーズン通してと。苦しかったな。もうズバリ豊さんに、はい、まあ、阪神がどうして今年は連覇できなかったのか優勝できなかったのかというのを分析していただきたいんですけれども、はい、今年の阪神、まあ、あんまり言いにくいな言いにくいもうね、阪神の選手たちは豊さんとか言ってもう来てくれるわけよ、はい、行ったら、豊さん見てますよ、うん、言えないですよね、なかなかそんな中で。でも言いましょう。まあ確かに、はい、まあ、誰が悪いっていうわけじゃないよね、うんうん、まずピッチャーから言うと、はい、昨年の優勝って大竹と村上、これが大車輪だったんだよね、はい、で村上の勝ち星が5つ足りない、はい、これ5つ勝ってたら村上が、そうです、ね、優勝してるよ、優勝してましたね、確かに。そうでしょ、はい、で昨年はこの2人で20何勝してるわけだからね、だからそれが届かなかったということ、はい、うん、まあ、それも大きいな。あと阪神の中継ぎ陣、いやもうね、桐敷と石井は本当によく投げたよ、はい、本当によく投げた、去年以上でしたね、もうこの2人しかいないんだから。まあ、島本投手が今年、ね、いなかったので、まあ、そうでしょ、はい、いやだからこの2人の功績っていうのはでかいけど、はい、他が支えることができなかったな。例えば去年活躍した島本投手はじめ岩貞投手とか、あと梶谷投手とかもいませんし、まあ、あと西純也投手も、まあ、いなかったですね。浜地投手もそうですし、そうだな、だから本当に開幕前はさ、はい、ローテーションというか中継ぎのローテーションが組めるって悪くなったらファーム行かして休ませてみたいな、うん、放牧させてみたいな、はい、そういうことができるねっていうぐらい豪華だったんだよ、はい、まあ、だけどその中で本当に働けたのが4分の1ぐらいの選手がいなかったということがまずちょっと苦しさだったかな。そうでしたね、うん、まあ、でもその中でもね、高橋遥人が出てきたりだとか、うん、まあ、いいことはね、及川が先発して勝ったとかさ、うん、あと才木投手も、まあ、才木も良かったよね、うん、まあ、良かったけども、だけどそれではちょっと足りなかったっていうね、うん、まあ、いる人は頑張ってくれたけども、うん、やっぱ足りなかったなっていうような気がするから、うん、あとその先発引っ張ってた才木投手であったりとか、あとまあ西勇輝投手もそうですけど、ちょっと後半に失点とかが目立つようにポロポロなってきたっていう、まあ、まあここは一番で頑張らなきゃいけない試合っていうところでっていうのもあったのかな、疲れとか、まあ、あるだろうな、だからまあこれはね、まあ、各球団あるわけだし、はい、だからそこを攻めても仕方ないけども ね、まあ、だけどそこまでに持っていくまでに、はい、やっぱフル回転してる人たちが多すぎたということだよ ね、余力がなかったということだよな。まあ、昨年の余力を持ちながらっていうことが、はい、今年はもう精一杯っていうことだったから、うん、ちょっと辛かったんだろうな、ピッチャー陣はね、うん、まあ、よく頑張ったけどね。そうですね、野手で感じて言うとどうですか。野手はね、もう簡単なことだよ、うん、クリーンアップ、はい、ね、言って名前、森下選手、小山選手、佐藤輝選手、そうね、うん、この3人がファームを経験したっていうことだ。3人、そうでしたね、順番にファームを経験した、うん、で上がってきた、良くなった、はい、これでは困るんだよやっぱり、はい、よ確かに良くなった、うん、ね、で後半につなげた、うん、これはねすごくいいと思う、うん、でも開けちゃいけないですよね、うん、だから本当にこの3人を見るとね、よく立ち直って頑張ったなって思うけども、でも一軍に絶対いてくれなきゃいけない選手たちだったな。そうでしたね、うん、いやだからその期間にやっぱ他の人たちが穴埋めをし、やっぱこう苦しいんだよね、はい、だそこだと思う俺は。その間に近本が4番を打ったりだとかいろいろしてたけども、はい、やっぱそれは近本の負担にもなったと思う、うん、それは近本 の冷静な、ね、性格であれば、はい、4番を打ったからって精神的に崩れるわけじゃなく、うん、そこでも一生懸命やらなきゃいけない、やれるっていうことはあったけども、うん、まあ、だけどやっぱチームのバランスという面ではさ、はい、すごく崩したなっていうふうに思う。そうですよね。あと8番の木浪選手が去年ほどの、まあ、もちろん満塁男と言われて打ったシーンもありましたけど、去年ほどのその
成績というか、まあ、木浪もファームに行ったりとかね、はい、まあ、いろいろしたかな、うん、だからやっぱりそういう、こう選手が揃った時期っていうのが前半あんまなかったな、うん、あと去年結構 1,2 倍盗塁もあったものの、はい、今年は、まあ、中野が悪かった。そうでしたね、うん、中野がやっぱこう率という面ではすごく悪かったしね、うんうん、でもそれなりにこう形は作ってくれたけども、はい、まあ、内容を見ると、うん、いや中野の成績じゃないでしょっていうのはあるよね、うん、ありますね、うん、だから中野も苦しいんだな、そういう1年でしたね。 あと去年はその福田監督就任1年目でいろんな攻撃エンドランだったり、それがズバズバハマるとか、それが今年はその岡田監督のやりたいその攻撃とか采配っていうのはどうでしたか？できなかったな、うん、打てなかった。そうでしたね、打てないし、だからそのサイン出せないよね、打てないから。いやだから中野が状態が悪くなったっていうのは、近本が出る、うん、やっぱ中野に打たすしかなかったんだよ、うん、中野がチャンスを広げてくれるしかなかった、はい、そこで無理する、うん、引っ張ろうとする、それがうまくいかない、はい、チャンスが広がらない、でクリーンアップに回す、クリーンアップは誰かが調子悪い、はい、まあ、そうなってくると、うん、なんか点にならないとかね、まあ、悪循環をずっと続けた前半戦だったんだよね、うん、だから、まあ、すごくやってて選手たちも苦しかっただろうし、うん、辛い思いをしてたと思うけどもね、でもクリーンアップが打て出してから中野がバントをし始めたんだよ、はい、クリーンアップにつなげたら返してくれるという、うん、それで得点圏がガーンと上がってくるから、うん、まあ、中野も楽になって打てるようになったよね、うん、いやだから非常にバランスが悪かったなってチームでね。そうですね、うん、何か去年の勢いがちょっと止まってしまったような、まあ、今シーズンというか、うん、まあ、そうですよね、うん、でもその中では前川だとか井上だとかはもうものすごい成長したよね、うん、はい、確かに、あのそうですね、新しい選手たちの活躍っていうのがありましたね、うん、ピッチャーも例えば岡留投手であったり富田蓮投手なんかも出てきましたし、うん、まあそうだね、うん、あのちょっと先ほどの攻撃の部分でいうと2023年は盗塁が79、うん、ただ今年は39っていう本当に少なかったですね。相手 そのキャッチャーの警戒っていうのも大きかったのかなっていうところなんですか、まあまあ、例えば阪神と戦うときに、うん、昨年はフォアボールを出さない、出さないというか、はい、取る、はい、取りに行ったらものすごくくれたわけよ、はい、だから今年はどんどん攻められる、うん、そしたらこう耐久に行く、フォアボール取ろう、耐久に行く、うん、どんどん追い込まれていく、うん、後手を踏む、まあ、そういうこともあった。で昨年は後半に走るケースって多かったんだよ、はい、7、8、9、これはなぜかというとリリーバーってやっぱりランナーっていうよりもバッターに行くから、そうか先発だったら 50-50 でマークされるから走りにくいんだけども、うん、はい、リリーバーって80-20なんだよ多分。なるほど、ランナーに20、はい、バッターに80、うん、そのぐらいやっぱり打たれちゃいけないから、うん、そしたら隙が生まれるんだよ、うん、だからそこで走ってたんだけど、そこで走れなかったよな。そこで走れなかったっていうのは、だから打てないから怖いんだよ。だから岡田監督が行けって言ってるんだけど、うん、やっぱ選手がやっぱアートになったら流れが変わるって選手も野球知ってるから、はい、だからそれでも行けとか、もうそこの押し問答がたくさんあったよね多分。ああそうなんですね。で、まあ、選手の気持ちも分かるし岡田監督の気持ちも分かるしね、うん、だからここら辺はもうやってるのは選手だから、はい、それは選手が感じる方が正しいのかも分からないよね。まあそうですね、グラウンドにいるのは選手たちですもんね。そうそうそう、まあでも指揮を取ってるその指揮系統が崩れる、うん、それをやっぱこう岡田監督が嫌がるからさ。そう、いやだからもう無理してでも生かそうとはしてたけどもね。そうですね、じゃないと勝てないよっていうことを、うん、まあそうだな、だから非常にうまく回らなかったな。あと併殺打も多かったのかなっていう印象もあったんですよね、はい、チャンスで。まあそうだな、うん、まあまあ確かに目立ったな。目立ちましたね。目立った。これはやっぱこう先手取られるケースも多かったし、うん、はい、だからバントで送って先手を取るというよりも追っかけていくケースが多かったから、はい、これはあの仕方ないんだよね、うん、攻撃が変わってきちゃうんですね、うん、それとやっぱり得点圏打率、はい、ちょっと70回いいんだよ。後半あのそうそう1位から4位まで。そうなんですよ。いやだからやっぱ打たした方が得策だって、打たすとゲッツーだったとかさ、はい、まあ、そういうこともあるし、うん、これはねもう仕方ないと思うよ。そう
そのゲームの流れがあるから、はい、うん、もう偏差値が嫌だったら全員に送りバントを命じるとか、うん、まあ、そういうことしないと、そうです、ね、まあ、防げない、まあ、ただ全体的にバッティングの状態っていうのは今年はあんまり上がらなかったね。そうですね、うん、で上がったらいいかな、行くかなと思うとまたちょっと下がったりとか、まあ、そうだな、っていうこういう風な感じで行ってたのかなっていうのもありますしね、うん、そうそう、あとそのフォアボールの話でいうと、もちろんバッターもフォアボールを取る査定っていうのありましたけど、ピッチャーもフォアボールを去年は出さないっていうところで村上投手であったりとか大竹投手とか評価されてたんですけど、今年はやっぱりフォアボールが先行してしまったりとか、やっぱフォアボールでランナー出してから得点を許すとか、そういうのも結構目立ったなという。まあまあしょうがないね、これはね、うん、やっぱり点を取ってくれない、はい、まあ、援護点に恵まれないから、うん、やっぱどうしても1点を避ける、はい、そうなってくるともう四隅を突き出す、うん、まあ、苦しかったと思うよやっぱピッチャーも、うん、まあ、誰が悪いっていうわけではないけども、うん、チーム全体のバランスが崩れたな。そうでしたね、うん、これは去年の優勝の何かこう疲れというかそういうことが、まあそれはあるよね、うん、やっぱ勝つってやっぱりしんどいと思うんだよ、はい、そのしんどさが抜けきれないまま開幕を迎えたのか、うん、なんかこうもうちょっとゆっくりさせてよみたいな、はい、まあ、そんな時間を過ごしちゃったのかなっていう、うん、まあ、時間が足りなかったような気がするな。そうですね、疲れを取ったりだとか、阪神って人気球団だから引く手はまただもん ね、 そうですね、いろんなところから選手が、ね、メディア、ね、そうですよね、だからまあスターも多いし、うん、まあ、そうなってくるともう本当に休みたいと思っても頼まれるとな、ね、出ますしね、うん、出なきゃいけないこともあるし、ね、うん、あとはずっとやっぱり甲子園で戦う上で課題として言われてたのが守備、うん、やっぱりその守備でのエラー数っていうのもなかなか減らすことがちょっとできなかったのかなって、まあ、そうだな、うん、まあ、今年はそのエラーがね、はい、やっぱこう目立つっていうのはやっぱこう得点力が落ちてるからね、うん、そう目立ったけども、まあだけど、まあ、エラーも計算のうちだからな野球って、うん、で阪神だったら特に、はい、まあ、岡田監督だったら特にそれも計算のうちっていうふうに思ってるはずだよ、うん、まあ、もうこれはねもう攻めてもしょうがない、上手くなってもらうしかない、もうあいつがどうのこうのとか、うん、あのプレーがどうのこうのとか言ったってさ、うん、もうやったもんはしょうがない、はい、ね、だからもうこの秋上手くなってもらうしかない、うん、そうです ね、 ね、まあ、だけど守る選手なのか打つ選手なのかっていうこともあるしな、まあ確かにそれもありますよね。ただ本当にやっぱり状態去年よりも非常に悪い中でも2位というところにはいけたので、 そこはね、やっぱりこのセリーグが混戦と言われたところにある中で、うん、まあそうだな、高校野球で甲子園明け渡してる時に、はい、岡田監督にちょっとね神宮で話を聞いたんだけど、うん、甲子園帰ってからだなって、やっぱ甲子園ってすごく味方って思ってるんだよね、うん、まあ、岡田監督の中で、はい、でも甲子園帰ったんじゃゲームが少なすぎるんじゃないかなって、残り試合がって思ってたの俺は、はい、間に合うんかなと思ったんだけど、うん、ちょっと足りなかったな、やっぱ足りなかったですね。でも岡田監督が言ってた、広島にサヨナラ負けした聖金に打たれてね、はい、ライトの頭に、うん、まあそれは引き分けとかないか、うん、まあ、言ってたけど、いや一番痛かったのはやっぱ甲子園での、うん、阪神巨人戦2戦目、あれに負けたのがやっぱもう終わったと思った。あそこだったんですね。俺はと思った。そうだったのか、まあ、あの時点でももちろん望みはあったわけですけど、選手たちも岡田監督もやっぱりあの 1-0 で負けたっていうのが大きかったっていうことなんですね。あの甲子園の雰囲気で、まあ、1対0、1対0の試合をやり、はい、1勝1敗で負けた、うん、やっぱ巨人は頑張ったよ。そうか、あの雰囲気の中で、うん、その前日坂本が全くで、そうでしたね、阿部監督が腹決めて坂本代打に出して、うん、ね、坂本がライト前打って、うん、あの1点、ね、あの1点、はい、ね、やっぱ大したもんだよ。あのね、多分岡田監督はそこまで大したもんだなとは言わないけども、うん、やっぱ敵としてあっぱれと思ったと思うよ、坂本も阿部監督もね、はい、に対しても、うんうん、やっぱ俺たちはもう勝つしかなかったし、うん、まあそこで坂本を出してきた、うん、岡田監督嫌いじゃないと思うんだよ、そういう采配ってね、はい、だから敵ながらあっぱれって思ったはずだ
だから多分あれは痛かったっていうふうに余計に思ったと思う。あそこのダメージっていうのは思ってる以上に大きかったってことですね。その後の試合残っているけれども、あれは効いたっつってたよ、うん、あそこでもし勝っていたら、いや、いけるっていうふうに、アレンパっていうのはあったと思う。一つのあそこは流れになる試合だったんですね、まあ、まあまあ全員が揃わなくても、うん、まあ、ここまで2位に食い込んだっていうのはね、はい、うん、やっぱ選手の力はやっぱあるし、そうです ね、まあ、クライマックスがあるけども、まだあります、ここからは。でも岡田監督が言ってた、はい、甲子園でやれるのは絶対大きいって、うん、有利ですよ、うん、やっぱファンをどれだけ味方につけてるかっていうことで、ね、もうあのね、去年の日本シリーズ見たら分かるように、でもちろんね、リーグのアレンパというのはならなかったですけれども、ここから日本一を取りに行って、はい、日本一のアレンパっていうことはもちろん残ってる、まあ、岡田監督はやっぱり日本一しか見てないと思う、はい、もう、うんうん、だそのためにはどうしたらいいかっていう計算にももうそろそろ入ってると思うし、ね、もうそうですよね。だからまあ楽しみだけどね。そうですね、はい、クライマックスシリーズで一体どういう戦い方を見せてくれるのか、はい、っていうのもちょっとまだね、まあ、本当にね、森藤が言うように、はい、アレンパは日本シリーズで勝てば、うん、まあ、アレンパっていうのは残ってるからね。そうなんです、はい、うん、それとコメント欄に投稿してくれる人、はい、ね、藤森じゃない森藤だってありがとうございます。もう何年間違えるんだってもうね、かれこれ私、それがね、偉そうなコメントになってるわけよお前ね、その前に人の名前間違えんないよそうですよね、私あの森藤なので、そう、森藤なの。え、それも含めてチャンネル登録と、俺もびっくりするわ、藤森って誰やねん確かに誰とアシスタント組んでたんだろうってなりますもんね確かに、それも含めてよろしくお願いします、はい